で私たちが今回の動画のために買ってきました。クリスマスのパーティーの100円、耳です。100円です。どうも皆さんこんにちは、あずちゃんです。あずちゃんです。今日も動画を見てくれてありがとうございます。今日は12月25日日本のクリスマスです。クリスマスだね日本より全世界のクリスマスです。そうだね台湾のクリスマスは何かあるの？恋人と一緒にイルミネーション見に行ったり、または一緒にご飯食べようって感じかな。ああ、なんか家でパーティーしたりとかしないんだ。するんだけど、でも日本のようなたくさん定番が決まってるような感じはないと思う。へー、うん、そうなんだ。そう、なので今日の動画は日本のクリスマスの定番を詳しく皆様に紹介したいと思います。最初の定番1ですね、これケンタッキーです。ケンタッキーのフライドチキンは絶対にクリスマスに食べるっていう感じになってる。日本に来てすごいびっくりした。なんでケンタッキーなのって思って。クリスマスはケンタッキーみたいな CM めっちゃ流れるからさ、あそれ見て無性に食べたくなる。10年前かな、まだ5年前とかかな、子供の時からかもしれない。でもケンタッキーといたらやっぱり台湾に行くときに台湾のケンタッキー食べてほしいです。なんで？日本のより美味しい。それは人によるやろ。其实肯德基还是可以预约的。对，肯德基。ケンタッキー。肯德基。肯德基。对，可是因为我们两个人没有去预约，我们就到现场在买。すごいなんだよね。寒いとこね。これが私たちが買ったセットです。いろんなセットあるよね。なんか3種類ぐらい。そう。こっちがバーベキューチキンで、こっちがフライドチキン4ピース。うん、それで1650円の一番のセットです、うん、当日販売するときに店によると思うんだけど、でもこっちの店は店の中で買うじゃなくて外で並んで、うん、なのでこれは全部冷めてるものです。予約の人は店内に入って温かいのをいただくっていう形で、やっぱりちょっと優遇されてるね、予約してる人。これからちゃんと予約しないといけません。予約しないとダメね。そしてね、もらうときにこの紙をもらいました。おこの紙はなんかやっぱり冷めてるものだから、これは温めの仕方。シャンパンっていうお酒あるのは知ってるね。知ってる知ってる。炭酸の、うん、あれはお酒なんだけど、シャンベリーは子供向けのジュース、うん、ジュースなんだ。ちょっと炭酸入ってるんだけどジュースがあります、うん、でなんでプリキュアなのかというと、まあ、ちょっとねスーパーでさっき買いに行ったんですけれども、まあ、全然なかったよね普通のが。うん、もうプリキュアかドラえもんしか残ってなくて、こういうキャラクターものってちょっと高いんですよ、20円30円。でもパッケージだけ違って中身は全部一緒なの。じゃあ早速開けてみたいと思います。ほら、わーこれ何味？これね、グレープ味。こんな感じです。でも炭酸があるように見えないね。でしょ、うん、で全然プリキュア要素ないでしょ確かに。どうやって開ける？これは大体2つパターンがありまして、大体ここをクリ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 回してトンってやるタイプと、こうやってパンってやる。多分このタイプはこの回すタイプですね。多分。なるほど。危ないかな？多分ね。これポンっていきますよ。うん。急にくるよ。うんうん。ポン。ビビビさないで。ビビビ。ああ。うん。给大家看呢，我们只装了就是两瓶的马克杯，它就已经没了。它量意外的好少，还有这么大瓶。本当はね、ワイングラス、あの透明なね、ワイングラスにしたかったんだけど、ちょっとね、今回間に合わなかった。それとまあ、俺とルーちゃん子供なんで、これでいいかなと思って。じゃあ乾杯しましょうか。はい。メリークリスマス。イエーイ。じゃあ食べたいと思います。はい。给大家看它长这样。其实我要跟大家老实说，日本的肯德基真的不是很好吃。他都不知道我在说什么。嗯，我也是。嗯，没想到意外的很好吃，跟我吃过的肯德基不太一样。これからこちらのバーベキューチキンの方を食べてみたいと思います。おお、こうかぶりついていい俺。うん、いいよ。美味しそう、めちゃくちゃ。美味しい？めちゃうまい。これおすすめ？私も食べる。置いていいよ。めちゃうまい。これどうやって食べるの？どこから？かぶりついて。ね、めちゃ美味しいこれ。本当？そんなにおすすめ？バーベキューの味がしっかりついてる。
美味しいね。ハウツよ。ね、美味しいね。ハウツ。めっちゃ肉汁出てきた。みんなに見せれないけど。对，它流好多汁出来啊，好厉害。我觉得这个比炸鸡还好吃。ケーキでーす。イエーイ、クリスマスケーキ。メリークリスマス。見えますか？そのサンタクロースと雪だるまがいる。日本人は絶対こういう白なケーキ食べる。チョコとかじゃなくて。なんかね、イメージとしてはね、ショートケーキのイメージあるね、白のね。やっぱ冬だからさ、雪のイメージがあって、それでは早速切って食べていこうと思います。イエーイ。でもこれ切るとちょっとかわいそうじゃない？めちゃ動く。あー、これ取れるんだ。あ、これ何？繋がってる。あー、なんか UFO みたいな。ウィン。ほっこり穴開いちゃったよ、ルーちゃん。我刚才把这个吃奶を拿下来之后、这里就空了一个洞。めっちゃ綺麗に穴開いた。このお皿もワンダンがケーキを食べるために買ってくれたやつ。これも100均で買いました。我要切蛋糕喽。最後に一番重要なのはクリスマスプレゼント交換です。イエーイ。今回は私とウンダンですね、一緒に買いに行ったんですよね。昨日アップした動画でここで見えますので見てください。先に私がウンダンにあげます。お、どうぞ。ありがとうございます。なんかいっぱい入ってる。結構でかいよね。ハピンズ。お、なんかでかいのある。まず一つのこれはズボン、うん、あ、ルームウェア、うん、おー、あったかそう。めっちゃ気持ちいいじゃん。これがルームウェアの上。そう、あ、クマじゃん。うん、ベア。やっぱりちゃんとなんかパジャマとかあった方がいいかなと思うからさ。確かにね、パジャマ重要だね。ありがとう。ルームウェアのコート。え、コートがあるの。これだけじゃブちゃん寒いかなと思って。これはなんか暖かいよ。へえ。これプラスこれだったら暖かい冬過ごせるかなと思って。すごいね。大きいね。もうもこもこ。うん、似合う。靴下かな。違う。なんだこれ。あ、歯ブラシのやつね。なるほどね。なんで2個ある？あ、自分のも買ったのね。セット。いいじゃん。スヌーピーだ。かわいいね、チャーリーブラウンと。色違い。ありがとう、ルーちゃん。じゃあもう一個ありますよ。え、ちょっと待って。ウンダがずっと食べたかってるゴディバのチョコ。ゴディバ。そう、ずっとこれ食べたかったから買った。ありがとう。ウンダのチョコは一番好きだもんね。そう。そのね、トリュフじゃん。本当高級そう。お。おお、美味しそう。一番サクサクの感じで切ったから。本当だ、サクサクのチョコレートがいっぱいある。ありがとう、るーちゃん。じゃあ続きまして、はい、僕のプレゼント、何を送ってくるのは全く想像できない。想像できてない。うん、2つ買ったんですけど1万ちょっと超えちゃったんだけどね。まず1つ目、ズズン。これ何？見てみ。もしかして、もしかしてだけど、ズームウェアなの？あなたもズームウェア買った？おめでとうよ。すごく。いやね、ルーちゃんもルームウェア持ってなくて、いつも寒そうだったから、もう買ってあげようと思って。嬉しい。まさかかぶっちゃったね。ね。びっくりした。かぶらないと思ってたんだけど。私も。あともう一個あるよ。何？ちゃんとプレゼント放送300円でしてもらいました。そうなの？高い。私のためにそんなにお金使うのは本当なんか申し訳ない感じです。いいよいいよ。これ何？予想できない。これこの、あ、カバン？お？カバン？あれ？ありがとう。私多分めちゃくちゃ好き。色的にも。緑好きだもんね。多分私6年7年ぐらい使うと思う。ルーちゃんよくね。カメラとか入れるからちょっと大きめなのにしました。ああ、ありがとう。そこまで考えてくれた。そうそう。でルーちゃん最近あの赤のバッグが壊れたんですよ。取っ手がね、この取っ手がねポンって取れて、
しかもなんか道を歩いてる途中で急にボンって、でちょっとああバッグ買ってあげようと思って。ありがとう。皆様はどういうようなクリスマスを過ごしましたか？この動画を見てちょっとほっこりしていただければと思います。那如果说呢你喜欢我们的影片的话呢，都欢迎帮我们按一个赞，然后按订阅，然后留言告诉我们你还想看我们做什么样的主题，然后也要记得开启铃铛，因为只要开启铃铛的话，我们发影片 YouTube 就会寄通知给你，然后也可以 follow 我跟文丹的 Instagram， 我们两个 Instagram 账号在这里。那我们下支影片再见咯，拜拜拜拜， See you next time， 拜拜拜拜。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録以外のおすすめの動画はこちらです。